今日は急な呼び出しにもかかわらずありがとうございます。それではよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。その、どうしました？何か言いたいことでも？なんで私と面談を？そのことなら今から説明しようと思っていました。私は今月の森のことを把握するために全校生徒一人一人の経歴を確認しています。全校生徒？すごい人数なんじゃ。理事長として学校の現状を知ることは必要なことですから。話を戻します。経歴を確認する中でふと目が止まる生徒がいます。そういう生徒とは面談をすることにしているんです。ん？私なんか気になるところどこにもない気が。倉田さんは外部生でしたね。私も外部生として月の森に編入学しました。え？今まで違う環境にいた人間が月の森生として振る舞う苦労を知っています。倉田さんも同じではないかと思いまして。月の森での日々はどうですか？そうですね。なんて答えたらいいんだろう。楽しいですっていいのかな。奥手で自己主張が苦手。自分に自信がないように見受けられる。あ、今のは？あなたの経歴や関わりのある教師の発言から私がつけた評価です。実際に話してみて、その評価が正しかったことが分かりました。倉田さん、あなたはどうして自信を持てないのだと思いますか？分かりません。簡単なことです。あなたがまだ月の森生に慣れていないからです。自分が月の森生だという自覚があれば、おのずと自信はつきます。私もそうでした。厳格な校則を守り、一日一日を真剣に過ごす。その積み重ねが月の森の精神と誇りを宿すんです。校則が緩んでいた時期に編入学したのがいけなかったですね。ある意味あなたは被害者です。倉田さん、あなたは早く月の森生になりなさい。そのための手助けならいくらでもします。倉田さん、よく聞こえません。もう少し大きな声で言ってください。私の中で輝くもの、私の場合は自分を信じてみようと思えた気持ちかな。あと自分を好きになれたことじゃね。シロ、琴の葉の集いの時に言ってたじゃん。そんなことありません。そんなこと。そんなことない。そんなことない。私だって変われた。私だって月の森生に。シロ遅くね。ねえルイ、面談って何話すの？私に聞かれても困るわ。面談は理事長先生が個人的に行っているものよ。悪いけどもう行くわ。生徒会の会議があるから。何か分かったら後で教えてちょうだい。いってらっしゃい。お仕事頑張ってね。ん？あ、おばあ様からメッセージだ。なんだろう。トウコちゃん、やめた方がいいんじゃ。緊急時以外スマホの使用は禁止だよ。大丈夫、ポップアップで見るだけだから。それなら使用にならないっしょ。そうなのかな。何
やばい、おばあさまめっちゃ怒ってる。秒で部屋片付けないとマジやばい。悪い、先帰るわ。シロのこと私にも後で教えて。トウコちゃん、廊下は走ったらダメだよ。シロちゃん大丈夫だった？面談って何だったの？つくしちゃん、ななみちゃん、シロちゃん、何があったの？何それ、ひどい。マシロちゃんは月の森生なのに。マシロちゃん、そんな言葉気にしなくていいからね。うん。シロちゃん、目が腫れてる。きっと理事長室でも泣いたんだ。そうだよね。いきなりそんなこと言われたらショックだよね。どうしたら元気に。あ、遊びは無敵タイム。マジ最強。ななみちゃん？何か言った？ねえ、二人とも、今週の休みって空いてる？ありがとう。